はい、この人がみんなで突っこけてる場所で、これで4分間スタートです。はい、ジョングスローさん。ミキティラミキティのリアクションする人。あ、仙台さん。マットレスだゆうやさん。だるまさんが転んだタナドクさん。うわーったお前らが歴史全地球ってやつか違う違う反乱の集団じゃなかったファンさん。いや、この後炎に包まれるんかいロングさん。ドラゲナイドラゲナイドラゲナイプロレス。ちょっと急に足を踏み外した。ました。はい、パラさん。見事プロレスから国民を守るとピーコク党が1議席を取りました。よろしくはい、今からめちゃめちゃ全員で押し込みします。ロングさん。マジか、すごそう。キムヤさん。第35回アナルミゼ大会です。仙台さん。図工型目。ファンさん。一体服のプロです。ロングさん。パン一三チーム。来ました。あ、はい、ファンさん。朝食が和食だったのは一人。はい、すいません。ケイさん。香港の席。ファンさん。いや、勝ち負けあるなんて聞いてねパラドさん。ノビ、リングに立っとけ。ハツさん。いや、初対面にやる攻撃じゃねえ。そういうもんです。残り30秒ぐらいです。はい。鎧坂さん。お前もこっち来て、みんなでお昼寝しようぜ。人が見てるしなっていう顔してる。ケイさん。これから練習かよ。仙台さん。知らないプロレスだ。残り15秒。ファンさん。また会おうぜ。会うのはお客さんも含めてだぜ。今かけてる人で終わりにしてください。パラドックスさん。今日は転校生がたくさん来ます。その軍団が来てあ、昨日の試合のロングさん。勝者が最後大きく両手を広げたところに群青の車が止まる。イージールダンス、イージールダンス、プロレスで寝ている。ケイレさん。リングでいいんですか？オンですか？では、文章題をします。文章題はこちら。床が全部氷張りになっているショッピングモールあるある。スタートです。はい。はい、よろしくお願いします。ごめん。来ました。はい、ケイデさん。レーズンが2個にいる。レーズンだけじゃないでしょ。ファンさん。いや、扉開けっぱなしにしないで
いや、溶けるとなんか知らんけど、火災報知器なるんよ。ロングさん。うまく滑っていかないとたどり着けない調味料だな。病気みたいな。パラドクさん。あらかじめ3階から岩を落としといて2階を回る。仙台さん。マイコのお知らせをします。鮮魚コーナーと野菜コーナーを往復しております。摩擦ないのかよ。あ、はい、あ、ロムさん。おにぎりと書いてある氷がなんであるんでしょうね。そう、パンさん。裏のシャッターから、あの製氷機の氷がゴロゴロ出てくる。ケイレイさん。万引き G メンが正座して滑ってくる。ゆうやさん。石原真理子がトリプルアクセルをしながら万引きをしている。すごすぎる。パラオさん。ガキのローラーがついた靴で倍速くなっている。ロングさん。偶然バーコードの結晶がある。セガさん。話してみて、話してみて。滑るよ、滑るよ。理屈は分かんないですけど、ゴム、氷、木材、氷の層になっている。鎧坂さん。アブデルが敵になっている。マイサブセレクトのね、パラドクスさん。よくよく看板見たら、三井アウトレイトパークって書いてました。明るいな。ロブイク。前の列4人で来ます。ログさん。鬼氷がクリッと言っている。かまたまでしょ。ゆうやさん。氷を削って持ち帰っているおばさんがいる。はい、ロー、ファンさん。あのスケート場のカートをシャーってやるの楽しい。20秒、パラドクさん。あの全部結露しちゃって、あの財布とか入ってるケースの中が全然見えない。ケイさん。棚卸しのバイトがドッグフードを床に敷き詰めて足場を作っている。あ、ごめんなさい、ごめんなさい。はい、ロクさん。もう関係者以外立ち入り禁止のドアから青生地が出てきた。仙台さん。お客さん、みんな、みんな、あ、お客さん。というわけで、今、掛け合わせ中、ちょっとペンを置いてください。じゃあ、パラドクさん。あの、2階のババアが、1階にユズが見えたので、あの、プーさんを投げ込んでいる。何をそんなこと、ユズって言うの。じゃあ、前の4人だけで。ケイリンさんが一番面白かったという方、ロングスローさんが一番面白かったという方、拍手お願いします。パラドクスさんが一番面白かったという方、拍手お願いします。ロングスローする人さん。